さて、さっきの続きです。よし。ね、なんで降りちゃったのか。斬新なだけなんです。違うんだ、僕は斬新なんかじゃないんだ。そう、斬新なのはドラメ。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 サーチ&デストロイ。ああ、まだやってるよ。ママまたトンカチも出したん。落ちちゃう。見つかった。いるとは思ったけど。すげえ。マジサーチ&デストロイ。あミスった。ここむずいな。隠れろっつったらあそこに戻ってくんだ。じゃあ最初の方にどうやって殺せってんだよ。武器がどっかで手に入れることじゃね。俺かよ。トライじゃなくて他の場所でトライだね。こっからか。ああ。それ何ですか？隠れるぞ。早い。早い。こっからなんだよ。こっから。ずっとその測らせてちょっとどういうこう叩いてるだけ？こっちは。どこにいるの？キリになってる。どこにも行かないよね。でこっちだよね。最初の場所だべ。こいつにこれ変えたんだよね。武器はどっから必要なんだよ。どこで手に入れるか。あとはちょっと待って。今んとこ使ったキャラの中で最強なのは志村さんだね。パトカーここじゃん。とかここじゃん。でこっから今ここだよ。ここら辺だよ。ちげえよ。いやここら辺だよ多分。そっち？ほら。ここら辺でゴールがこっちだから降りて突っ走る。やってみましょうか一回。あの女はどうすんの？あ、一応連れてくよ。リアルだ。うちも行くな。ゾンビ出てきたらさ、ウケるとか言ってた。そんなやつ守りたくないんだけど。超ガチムチなんだけど。それは別の動画だろ。合ってるか。怖くないの？ね、なんでなんだろう。慎重だね。平然として歩く。家の街角でばったりみたいな。ゾンビとばったり。小さんぽだべ。何言ってんの？足立のよ川。っしゃー。よっしゃもうねえのかな。多分。戻ってきちゃったんでしょ。振り出しに。こっちか。邪魔くせえ。待って。今どこだ？こう来て、ここだよね。あ、下下がるんだよ。なんで切れたの？下下がるんだよ。こっちか。あ、ここも引き上げなきゃいけない。敵いそうだね。するぞ。そんな力入れてなかったね。怖い今。何今バグ。今普通のゾンビより怖かったね。で、ここいる。立ち上がる。引き上げなんかしなくていい。一緒だ。やばい。早く早く。早く。あ、やばい。
なんでそこだけ力入んねえ。ともこちゃん。ともこちゃん。当たってんの。当たってんね。こっから平然になるんですよ。あ、もう一回。おー。実際達成できてないで。はい、じゃあ誰か。また人多分これでセーブするからこれでいいでしょ。今5分。頭変になりそうです。喉も渇いて死にそう。よもつ低いぐらいは知っているだろう。すげえブサイクなんだけど。しかもなんか今英語使ったらやっとやっぱ書いちゃいけねえだろ。上読みの国ってことですか？とりあえず今度はここで待て。足手まといになるからついてこのくる。男の人秋山さんみたいな。また戻ってくるまでじっとしていてくれ。誰も賛同してくんない。ちなみに秋山さんって誰？なんかあれだね。千の風に歌ってる人。千の風になってた。天の葉